今日はね、あの出るまで引くんでよろしくお願いします。イエーイ。このね、優勝誰で引いちゃうけどね。え、シノノ。いや、シノノはいい子だね。いや、これ運いいんじゃないですか。今日来るっていうことを示しているんじゃないですか。これ200個で引けるし、これはもうだってみんな引いてるでしょ。引かないとおかしいもんね。仲間と一緒なら俺はどんな高みにだって登っていける。こいつめっちゃ出るな、マオね。みんな好きなイサラはマオの顔してるやん。お、かわいい。世界中のファンに愛を届けるよ。アイラクもう一枚来た。え、これ2枚来るの？来ないよね。なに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 、ついてこい。やばくない？俺が道を切り開く。おかしいだろ。いや、おかしいだろこれ。ハスミンまで来た。おかしいよこれ。運使い果たしてしまったかもしんない。さて、じゃあジュン君の10連目引いていきましょう。もうここで出してしまいます。さあ行くぜジュン、迎えに行くぜ。フィーチャースカウトジュン2フィーチャー、俺たちの未来、それはフューチャー。いや来たな、匂いがする。ジュンの香りが、いや来た来た、ジュン特有の香りが。まあまあまあ、星音が2枚来たという点においてはまあまあ悪くはない。ジュン、この衣装も気に入りましたよ。いや、おかしいだろお前。この衣装気に入るってド変態じゃないこれ。ジュン、ジュン絶対これ、この輪っかにさ人差し指ガッてかけられて引っ張られる、エッチなファンアート書かれただろ。20連目、まあ、さっきねジュンの香りがするって言ったけど、むしろしない。もう一緒にいすぎて、あ、これジュンの香りだとかわからん。もう俺の香りと一緒だからさ。ほらほら来た。いやー、今日のガチャ配信はこれでおしまいだ。俺はまだまだ上を目指せる。妙だな、ジュンくんなんか声変わりました。ジュンくんなんかちょっと声変わった感じで、このカードいいね。にしても切り替えが素晴らしいオタク。20連目だからまだ余裕があるオタク。可愛いですねセナイズ。うちのガチャ配信ではセナイズみが死ぬほど出ます。いや、めっちゃまこっちゃん来る。カモがネギしょってきたねこれ。ジュンがエロしょってきたねこれ。来すぎだろ。いや、リンネエロい。おーリンネエロい。さあ70年目もサクッと参ろう。うん、初めて外に出た時メアリーは虹色を虹色と認識することができるのだろうか。虹色ってこんな色なんだ。出た、あざとい。自分のことを可愛いと分かってきた博士薫カードな。なんかイライラする、ほんと。どこがとか言わないけど。ああ博士、あ、まずい。メアリーがもうさすがにこれは虹色じゃないと気づくところ。90連目ってすごいな。寿命もしかして俺の。さあまずい、3桁には乗りたくなかったと思っていたところ全然運がない。さあここら辺で来るか、来ない。どうした、うわ来た、わわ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 、コスミックです。わお来た。アイドルしてるとお腹が空くことばっかなのに。声高いな、ジュン。声高い。僕はここにいるんすね。うん、2期の運高くない？どうした？うわ、かわいい。でも、かわいい。おーおーおーおお。なんだ、その口。お、ん？どうだ、味は。お、美味しかったかな？まあ、確かにな。さっき引いたもんな、2期。運試しに引いた。お、動くんか、動くな。動くな。俺今初めて犯人を。犯人に向けて銃を向けてる刑事の気持ちが分かったわ。喘ぎ鏡出た。暖かくなる所属、吉月三宝くんと青月スリップくんが謎に崇拝している喘ぎ鏡ね。喘ぐと来るってやつね。このダイヤがなくなるまでに来なかったら喘ぎます。じゃあ男の失ってはいけない何かを失った奴らと一緒にするな。俺はあいつらとは違う。わお、まじゅい。はい、というわけで110連目ゴー。さあまだ頼らないぞ。頼ってたまるものか。絶対に喘ぎ鏡に屈さないんだから。テトラティファール使ってる。120連目ゴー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 。お、いいね、黄色は続いてるね。これはいいよ、頑張れ頑張れ。あ、来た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 。もう突然なんだから、ジュンは来るのは。待って、動く動く、ジュン動く、ジュンジュン、突然のジュン、かわいすぎる。
いやー、ジュン、かわいい。俺と共に買い出しに来たジュン。いやー、かわいすぎる。動くな。俺を恋に落とした罪で逮捕だ、ジュン。うん、当たり前のように100連いくのやめな。え、ちょっと待って、じゃあ200連まで引くわ。200連までに残り2枚プラスできたら、俺5枚引くまでやるわ。マジかよ。おいおい、人生って楽しい、もしかして。アイドルのために幸せだった。おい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 、ジュン、マジかお前。おいおい、大好き俺のこと。おい、マジか、いい子だね。誰にも内緒で。お買い物これ、もしかして。いやー、俺にだけ教えてくれ。誰にも内緒にしないでくれ、ジュン。俺5人来るんで、カントズしてやってくださいっすよ。ってこと？ジュン。ジュンはそんなこと言わない。黙れ。2枚来ることあるかね、だって。自分、ジュンに好かれてるってことっすか。ジュンが2人いる世界、幸せ。え、もう、あと1人来たらもうこれ、引いちゃう流れだぜ。いや、もう1回来たらそっからいっぱい来るだろ、ジュン。雪崩のようにね。雪崩で、おいおい、マジかよ。え、嘘、本当に、マジで嘘、本当ですか、夢が叶って。アイドルとしてもモデルとしても、いや、ちゃうんかーい。俺は世界を目指していくから。うーん、ゆうくん来たよー。俺でした、ゆうくんちっす。どう、名字つかさあったな、映画であったぞ、無人島にな、牧野つくしとこうやって流されてな、二人で無人島暮らしちょっとやらなきゃいけないっていう時に、子供を授かって、え、音聞かせてくれっつって、こう、持ってた木をバーンって置いて、タタタタタタタって駆けつけてきて、あ、聞こえるって言ってるやつな。何の話だよ。あとちょっとだけ、手をもうちょっとだけ伸ばしていただければ、バレンタインデーキッスになったと思いますね。シャララな、愉快にキス、シャララな、素直にキース、シャラナナ。いや、運来てますね。マジか。おいおい、ま、今日神回か。ジュンだし、ジュンだし、ジュン、ジュン来た。マジか、貫突する気かない、するしかない。いや、3枚って書いてある。おい、前のガチャが嘘のようだな。今日ぐらいはね、甘えさせてやるか、ジュンに。いいぜ、ジュン。存分に甘えたまえ。仕方ない。この世でね、甘えられるのは俺しかいないから、ジュンが。いや、もう全然悔しくないもんね。もう星5出まくってるから、もう全然悔しくないもん。いや、全然このダイヤの数以内に来るかもな、ジュンは。ほら、え、マジかよ。愛の効果、違うね、僕が求める愛と、そういうこともあるよね。歌声に愛を乗せて。いや、日和くん来てくれたらもう完璧だな。あまりにも贅沢ガチャ、2分の1ぐらいですり抜けてるけど、2分の1ぐらいの確率で順がすり抜けてはいるが。いや、まあまあね、これが普通だよね。マジかよ。なになになに、怖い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 。ジュン来たー、マジかー。おい、マジかよ。いや、おかしいだろ、ジューン。キス、これどういう風の吹き回し、どういうジューンの吹き回し、これどういうさざ波の吹き回し、これ定めか。マジかよ、貫突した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 、マジかよ。おいおい、いや、おかしい、え、おかしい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 、お、え、俺何したんだろう。滝に撃たれたりしたっけ。アンサンブルスターズを私がプレイする中で、今後ないです、こんなことは。かわいい忍くんも来ました。いや、おかしい、おかしいだろ。いやー、これすごいね。2枚抜き2回してるし、星5って意味ならまあ3枚抜きをやってるしね。まあ1枚確定だったのはゆえ。怖いね、これ。伝説だよな、これ。
伝説すぎるぞ。ちょっとなんか脳みそが全然来てないわ。呆然としてる。